よし、どうも隊長です。ということで、ウィレ2020やっていきましょう。今回の予定は、UEFA チャンピオンズリーググループステージ第4節、アトレティコ・マドリード、そして、第10節、やろう、うん、ぐらいしかやることない、今回は。でですね、時間外でワトフォード、アストンビラ、クリスタルパレス、3試合やって3連勝、できました。やっぱ前回の FA カップでクリスタルパレスに勝てたっていうのがでかいですね。勝ちの流れが来ております。でもちょっと残念ながら、チャンピオンズリーグ第3節はアトレティコに引き分けですね。我々隊長ズは現在チャンピオンズリーグ3試合やって3試合とも引き分けです。残りは3戦ですね。もう勝たなきゃダメだ。まあユベントスアトレティコにはどっちかには絶対勝たなきゃいけないし、スポルティングに負けてるようじゃもうダメだ。もちろん現在リーグ戦4位ですね。首位との勝ち点差、首位がサウサンプトンなんだよね、まさかの超絶好調だな、サウサンプトン。勝ち点差が7か。サウサンプトンってなんか補強でもしたのかな。吉田麻也はまだいますね。おお、フォーメーションは 4-2-2-2。 これといってそんな強いかって言われるとね、そうでもないんだけど、まあアダムズぐらいか、フォワード。吉田麻也が出てないか。まあ組織力があるのかな、今シーズンは。ちょっとサウサンプトンとやるときは楽しみですね。それまでちょっと首位立ってほしいな。なんとかシティ抑えてほしい。まあサウサンプトンなんかね、今シーズン得点がすごいね。20得点だよ。攻撃がうまくいってるってことですね。さあ、というわけで、隊長ズ S シティ、アトレティコ・マドリード戦と戦いますが、今回はホームです。フォーメーションとメンバー決めました。ゴールキーパーは、カメニ、フォーバック、ルイス・テイシェイラ、イウトン、アンパドゥ・ルカ・ジョルザ、アンカーにデニス・ザカリア、モドリッチ、ジブリ・ルソウ、スリートップにキケ・アルカス、南野、エーリング・ホーランドでいきたいと思います。ちょっとここ最近は日程的に厳しくて、ちょっと主力の選手何人かはもう体力が、特にジェコに関してはここ最近ずっと使ってたからね、休ませなきゃいけない。今回はベンチ外でいいかな。幸いペルグリは現在、体力満タン。調子は普通。あーで待って、今回ザカリアじゃなくてブルーノパス使おう。ブルーノパス体力重視だな。ブルーノパスも素晴らしい選手なので、スタミナ86、90分は持つね。アトレティコマドリードは前回コレア出してたんだっけな。でなんかリースムセって選手出してますね。ジョアンフェリックスは前回の試合そんなに怖いと思った印象はないんで、やっていきましょう。勝つぜ、今度こそ。ホームだからな。キャプテンキケアルカス、久しぶりの先発です。ジェコが加入して以来なかなか先発の機会は減ってはいますが、まあ、別に最近活躍してないから出してないってわけじゃないんですよね昨シーズン頑張りすぎたからちょっと休ませようという意味でちょっとベンチとかに置いてたんだけど、まあもうそろそろ先発の機会も増やしてもいいのかなと思っております。やっぱキキアルカス出すと勝率上がるやっぱ今まで引き分け続きっていうのはそういうことだったのかな。キキアルカスがやっぱ出てないからそういうことになっちゃうのかな。さあ、まずアトレティコは攻撃的なスタイルできます。今回アンパドゥは相棒のモンテーロとではなくイウトンとコンビを組みます。オッケー、いいよ、ホーランド、うん、そしてホーランドと南野の先発ですね。ジョアン・フェリックスも総合値81ぐらいしかないからね、そんな怖くないんだよな。ナイスブルーのパス、さすが守備うまくいってるぜ。ルイス・テイシェイラ、あーっとそこで取られちゃいけない。パス出した、これ通るか。イウトン、ジョアン・フェリックス、ナイス、ユートン、ブロック。クリアしたいな。ナイス、キキアルカス。カウンターいけるか、カウンター。モドリッチ、前、ホーランドだけ。ホーランド、トラップがでかい。それが課題だ。怖い、怖い、怖い、怖い。ナイス、ブロック。いかせません。あー、ジョアン・フェリックス、大したことねえわ。さあ、南野、ホーランドに振らせる。モドリッチ、キキアルカス、うわーすミドルシュートを打とうとしたらもういいタイミングでスライディング来た。シュート1本も打てない、劣勢です。なんだよ、アウェーの時の方がいい動きできたのにな。
で前回の動画のコメントでね、後半開始直後にスパサブの能力がね発揮するらしいんですって。だから、まあ、後半開始直後にねペレグリ出してもいいんだけど、やっぱ60分ぐらい出した方がね相手のスタミナも減ってると思うんで、やっぱ60分ぐらいにはペレグリ出そうかなと思ってるし、これナイス南野、いやー南野体がもっと強くて足が速かったらね。さあ南野、あーうぜえスライディング、ファールじゃない。いや今日ブルーのパスの守備がむちゃくちゃ効いてる。モドリッチ、モドリッチ、エリング・ホーランド、そっち南野来たーよーし完璧、ホーランドアシストの南野がゴール。そしてテイシェイラとモドリッチ両サイドで踊っております。全く関係ねえプレーではあーまあでも持ち込んだのはモドリッチだな。いやーホーランドがまさかの外側にいたな。南野ナイス、元ザルツブルクコンビ。あ、分かんない、俺ザルツブルクの試合そんな見てねえから、南野とホーランドコンビと言われるほどの連携の中だったか俺ちょっと分かんないけど、いやーナイス。よしここでね、ここでペレグリを入れますよ。ホーランドお疲れ、ペレグリお疲れ、ナイスアシスト。そして後半の男ペレグリが来ましたよ。この1点守りきろう、また同点にされちゃったらいつもと変わらんぞ。ペレグリブルーのパス、ボール持ち込んで多分スライディング来るから、ここはまあ無理せず中央のモドリッチ、そうそう落ち着いて落ち着いて落ち着いて、ナイスナイス南野。ん、おフリーキック、いや今日南野いいっすね。しかもこれは狙いますな。左利きいる？左利きいないな。どちらにせよ右側から狙うしかない。うわーキャッチかー、もうちょっと外側から狙いたな。ちょ南野にボール集めよう。今日の南野は素晴らしい。ペレグリ、あーっと届かなかった、やばい、空いてる空いてる空いてる、ナイスルカチョルザよく戻った。カウンターからやられる機会めっちゃ多いんでね。よしロスタイム3分、油断すんな油断すんな、やばいナイス、モドリッチから南野、南野もうヘトヘトです。よーしなんとかホームで勝ちました。南野ナイス、決勝点ですよ。強豪アトレティコを破りました。前半ちょっと劣勢だったけどね、少ないチャンスを生かしたな。後半はアトレティコ全然だったね。ユベントスはスポルティングに快勝 4-0、 これでタイチョーズは2位に浮上ですね。あと2試合、そして中3日でバーミンガムシティに、まあリーグ戦は今シーズン優勝狙えたら、取りたいんですけどね。でも一番はチャンピオンズリーグで結果出すことかな。お、監督オファー来てる、どこだ、チェルシーから来てるが、あっ危ない、ちょっと待って待って、ちょっと待って、あっぶな承諾する普通に押しちゃったよ、あぶねえあぶねえ、このシリーズ終わるとこだったぜああちょっと今さすがにヒヤッとした、お断りします。え、バーミンガムに知念いるの、まさかの日本人、日本人対決が実現するとはな。おっと本日キキアルカスが不調です、ジェコも回復しきれてないんだよな。うん、ちょっと2試合連続南野とホーランド使っていきます。トップ下をどうするかだな、ネネだな。あーでも待って、これジェコかキキアルカス出さないとダメなんだよね。やめるか、今回ジェコとアルカス両方出すのやめようスピリットめっちゃ下がるけど、それでもやろう。
この2人に甘えてちゃダメだ。めっちゃ下がるけどね。はい、というわけで隊長図、ゴールキーパーカメニ、フォーバック、ルイス・テイシェイラ、エウトン、モンテーロ、ルカ・ジョルザ、アンカーにザカリア、ジャッキー・ライス、ジブリ・ルソー、トップ下ネネ、ツートップに南のホーランドで行きたいと思います。バーミンガムシティはツートップですね。で、知念がいるんで、南の対知念。第10節か。てか隊長図政権はいつまで続くんでしょうね。もう4シーズン目だもんな。あー、モンテーロイケメン。ちなみに知念はこういうフェイスなのかな。おー、固有だ。これは嬉しい。固有だよな。うん、固有、うん、固有。さあ試合開始だ。相手は守備的です。じゃあ我々は攻撃的にいきましょう。チームのスピリットを上げるジェコとキキアルカスが欠場。その2人のいない隊長ズ、いつも通りのプレーできるか。 OK、 うん、ジャッキーライス、ナイス、いいよ、クロス、うん、いいですね。知念からボール取って、あー、ダメだ。さあジャッキーライス、縦のパス、いいよ、クロス、ダメだ。もう一回ルカジョルザ、そう、ライス、ネネ、おーっと、ゴールならず。 OK。 ちょっと無回転狙ってみたけど、そう自体が蹴れる選手かどうか分かんなかったけど、おお、無回転、いいっすね。まあ、キーパーは真正面だったからあれだったけど、無回転って言っても現実ではちょっとは回転してるんでしょ。あんなウィーレみたいにさ、全くボール動かないってことはありえる。ナイス、ジャッキーライス。南野からネネ、でね、あえて、ちょっと待ったね。ルカジョルザ、そう、ザカリア、相手のプレスが早い。結局はクロスからの攻撃しかないのかと思って、ソウを使っていくが、見てた。ねえねえ、こっから狙ってく、うぃ、そういうの、そういうの、ジャッキーライス。いやー、シュート打ってんだけどな。シュートは打ってんだけど決まらん。そう、今シーズンはシュート意識、シュート、いろんな角度からもね、シュート打ってくる。ねえねえ、いいね。南野からルカジョルザ、クロス、ザカリア。うん、前半0-0、一本もシュート打たせてないんだけどね。決まらんすね。オッケー、ねね、狙ってく、うん、お、バーミンガムも攻撃的に来てるね。点取りに来るパターンが、こういう時の相手は厄介。よし、ライス、ライス、ラーラーライス、空いてますよ。でもう一回、もう一個欲しい、もう一個、やばい、空いてる空いてる空いてる、裏空いてる、うーわー、ちねー、うわー、ぶねー。南野、南野ボールもらって、はい、あーっと、はい、ねね、くわー、狭い、ペレグリーン、ごめん、ホーランド。そしてちょっと変えますか。トップ下をなくして2シャドウの形でいきます。キバカメリー、あっ、何それ。
まさかの失点の仕方だな。いや俺さ、モンテーロにさちょんって出そうと思ったらさ、なんかわかんねえけどイウトンの左足イウトンイウトン気づかなかったんだろうな。いやこれ要注意ですね。うん、要注意確認不足だ。うわー、この試合で負けちゃうのか。ペレグリ、最後のプレー、ペレグリ、この2試合後半で結果出せず、至近距離じゃねえと入らねえな完璧にエリアの中入らないと無理だね。嫌な失点。めちゃくちゃ攻めたのに相手シュート2本だけでしょ。これで負けるとは。あそこだけだったな。